皆さんこんにちは、ルイです。今回は新しく実装されたチューニングスキルシステムの解説とおすすめのスペシャルチューニングスキルのセットを7個紹介していきたいと思います。まずチューニングとは何かというと、キャラクターのコスチュームにセットすることで攻撃力増加やリロード速度上昇など様々な恩恵を受けられるようになります。通常のチューニングは全部で10個セット可能になっていて、左側に5個セットすればスペシャルチューニング1つセット可能、そして右側に5個セットすればさらにもう1つスペシャルチューニングを1つセット可能になるんで、合計で12個セットできるようになっています。大事なのはこのスペシャルチューニングの組み合わせですね。例えばこのお祭り衣装の通常の色ならスペシャルチューニング青色と赤色のヴィラン、これが衣装の色が変わるとスペシャルチューニング緑色と緑色のヴィラン、また色が変わると紫と赤のヒーローなどコスチュームによってセットできるスペシャルチューニングスキルが変わってきます。このスペシャルチューニングは普通のチューニングとは違って特殊な能力を持っています。例えば今セットしているのは敵をダウンさせると HP が回復、他にもガードブレイクされると一定時間リロード速度上昇や敵をダウンさせると一定時間特殊アクションのリロード速度上昇など様々なスペシャルチューニングスキルがあります。まず最初に理解しておくべきことは、コスチュームのレアリティによってレベル上限が変わってきます。今はチューニングレベル6までしか開放していないんで、スペシャルチューニングマックスレベル7と書いてあるんですけど、おそらく全部開放すればマックスレベル11になると思います。これがレアリティが星1つのコスチュームの場合、スペシャルチューニングスキルのレベルマックスがおそらくレベル3から5の間だと思われます。とにかく何が言いたいかというと、レアリティによって最大のレベルが変わってくるんで、強化するならレアリティ3のコスチュームを強化していきましょう。さらに言うと、レアリティ1はスロット最初は3つ、そしてレアリティ2はスロットが最初は4つ、そしてレアリティ3はスロット最初から5個開放されています。このスロットを開放する方法なんですけど、スロット開放キーというものが必要になってきます。このスロット開放キーもレアリティ3のコスチュームの場合は50個必要なんですけど、レアリティ1の場合は開放キー1個、レアリティが2の場合は開放キーが5個必要になっています。それぞれ入手難易度が違ってきます。このスロット開放キーやチューニングスロット強化パーツなどはミッションを達成、スペシャルライセンスの購入、ヒーローソウルで交換、この3つで入手できるようになっています。そしてこのスロットにメモリをセットする方法なんですけど、セットしたいキャラのデータを持っているとそのデータを消費してスロットにキャラクターメモリをセットできるようになっています。もしこのデータを持っていない場合は交換チケットまたは不足分をクリスタルを使うことで代用することができます。ちなみにこのデータの入手方法なんですけど、ログインボーナスでもらえたり、試合で勝利するとランダムでもらえるようになっています。このランダムというのは順位や評価によって数は変わるみたいですね。例えば1位を取って評価が S だとかなりもらえます。もちろん8位でも一定量はもらえるみたいですね。そしてこのメモリをセットするときにキャラクターデータの不足分を補填できませんと書いてあるんですけど、これはキャラクターを開放していない場合はセットすることができません。もうちょっと詳しく言うと、例えば紫轟の個性技セットを持っていたとしても、赤轟のキャラクターの開放ができていない場合は紫轟のチューニングは使うことができないみたいですね。今後は個性技セットのみ所持している場合でもチューニングできるようになるみたいです。基本的なアイテムの入手方法や開放の仕方は以上です。そしてここからがさらに重要です。とにかくスペシャルチューニングが大事なんで、何をつけたいか先に決めてからコスチュームを強化していきましょう。まず大前提としてレア度3の方が最大レベルがおそらく高いんで、レア度3のコスチュームの中から選択していきましょう。例えば相沢先生のこの衣装スペシャルチューニングスキル赤と紫なんですけど、自分は緑と黄色がいいっていう人はヒーローソウルを使って購入して色違いのコスチュームを開放していきましょう。それではここからおすすめのセット7個紹介していきたいと思います。まず1つ目のおすすめセットは蘇生セットです。オーバーホールのメモリ、強化蘇生とつゆちゃんのメモリ、保護色、この組み合わせは味方がダウンすると一定時間自分が透明化して、さらに救助した味方の GP が回復します。普通は救助した味方は HP しか回復しないんで、救助された後もすぐに戦闘に参加できるようになりますね。レベルを上げれば回復量や保護色の時間も伸びるんで、
かなり強いセットになっていますね。カエル、イバラ、セメントス、コンプレス、オールマイト、イーダ、デクなど特殊アクションで蘇生できるキャラにこのセットをつけるのがおすすめです。そして2つ目は戦闘セットですね。トガちゃんの GP チューチューと、こちらもトガちゃんの HP チューチューをつけることで敵をダウンさせるとHP と GP が両方回復します。なので好戦的な人にはかなりおすすめなセットになっていますね。他にもリベンジストライクとカード複製などのセットもおすすめです。3つ目は移動セットですね。壁走り付与とリベンジアサルトまたはリベンジサポートをつけることで移動手段がないキャラでも壁を走って逃げることができたり、ガードブレイクされると一定時間防御力が上がったり、リベンジサポートだったら一定時間回復したりと時間を稼ぐことができるんで、味方のカバーや回復を期待できるようになりますね。なのでヤオモモや紫ダビ、赤しがらきなど上下に移動できないキャラにつけるといいと思います。4つ目はサポートセットです。収納マジック、フルサポートドリンクを所持できる数が増加と、相沢のメモリ、高速補給、バトル開始から一定時間、GP 回復アイテムの使用時間を短縮。この2つで味方のサポートをするセットになっています。5つ目は耐久セットです。リベンジアサルト、ガードブレイクされた時一定時間防御力が上昇と、リベンジサポート、ガードブレイクされた時一定時間範囲内の味方を回復。これでかなり耐久ができるんで HP が高いキャラやヘイトを受けやすいキャラにこのセットをつけることで敵のヘイトを自分に集めて味方を自由にさせやすくなりますね。そして6つ目はプルスウルトラプルスケイオスセットです。撃破プルスウルトラチャージ、敵を KO するとプルスウルトラのゲージが溜まる。そしてもう一つは爆音プルスウルトラボイス、プルスウルトラを発動した時に周囲の敵を爆音やられ状態にしてくれます。またはプルスウルトラ火力強化もおすすめです。プルスウルトラの発動時間が減少する代わりにプルスウルトラ発動中の攻撃力が上昇します。一気に火力を出せるキャラにセットするのがおすすめです。そして最後は物資セットです。塩崎のメモリ、進行の過去、バトル開始から一定時間アイテムボックス大の開封時間を短縮。そしてもう一つは光太くん探知、ステージマップ上に光太くんの位置を表示してくれます。これでデカ箱を短い時間で開けることができるのと、光太くんを見つけてアイテムをゲットして一気にレベルアップすることができますね。他にもおすすめの組み合わせとしては光太くん探知と疑似投下、バトル開始から一定時間無敵になり攻撃を行うと無敵が終了します。この組み合わせは機動力の高いキャラに向いたセットになっていて、無敵状態で光太くんのところに行って光太くんを救助したり、光太くん探知の部分を進行のカゴにしてデカ箱を無敵状態で短い時間で開けるといったローリスクハイリターンのセットになっています。以上7個がおすすめのセットになっています。あくまでおすすめのセットというだけで使うキャラや目的、味方との相性などで組み合わせは様々あるんで、悩んでいる方の参考になればいいなと思っています。今紹介した7個は幅広いキャラに向けたセットの紹介なんですけど、例えば相沢先生だったら気がらきの格闘攻撃をヒットさせた敵に一定時間防御力ダウン効果を付与する。これをつけることで通常アルファで敵を引きつけて格闘からの透かしアルファとコンボを決めるときに相手の防御力をダウンさせた状態で攻撃を入れることができるんで、普通のチューニングセットに個性技アルファの攻撃力アップや格闘攻撃力アップを入れておけば一気に大ダメージを出せるスペシャルチューニングスキルセットなんかも考えることができますね。いろいろ試してみて各キャラでこのセットが強いっていうものがはっきりしてきたら、また各キャラのおすすめセット動画も作っていこうと思います。ちなみに今回のチューニング機能実装についてなんですけど、チューニング機能自体は面白いんですけど、1、フリーマッチのみチューニングが反映される。2、ミッションなどをクリアすれば誰でも最大レベルにできるようにする。このどちらかにしないと初心者やライトユーザーと課金している人や古参の人との差が生まれてしまいますよね。もっと言うとコスチュームにチューニング機能をつけるのではなく、各キャラにチューニング機能をつけて欲しかったです。せっかく新しいコスチュームが出て入手したとしても開放するの大変なんで、他のコスチュームに変更できなくなってしまいますよね。どうしてもコスチュームに依存するなら付け替え機能を実装してほしかったですね。皆さんのチューニング機能についての意見もぜひコメントで教えてください。少しでも参考になった方はチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。